続いては朝一メザニューヨークです。今朝は久出さんです。おはようございます。おはようございます。ニューヨークすっきりと晴れた日曜日の午後を迎えています。現在気温は20度です。さてニューヨークは今が桜の見頃なんですね。お花見とともに日本の文化を紹介する恒例のイベントが行われています。はい、今年で30回目を迎えたニューヨークの桜祭り、会場はニューヨーク随一の桜の名所でおよそ200本の桜が満開です。アメリカ東海岸で最も歴史のある和太鼓グループの演奏や着物の販売なども行われました。今年は東日本大震災の復興を願い、日本に千羽鶴を贈ろうと折り鶴の講習会も開かれました。そして日米の参加者が一緒に踊る花笠踊り、これ実は以前同時多発テロのが起きた時にニューヨークを励まそうと始まったんですけれども、今年はむしろ日本人の方が元気をもらったようです。Good day to remember the people who are doing well, to think about recovery, a little cheerful and feeling some hope for things to get better for Japan. ニューヨークの春のイベントとしてすっかり定着しているこの桜祭り、ニューヨーカーの日本への友好の気持ちがここでも感じられました。映像をパッと見ただけだと日本の映像を見ているようなそんな感じがしましたね。本当そうなんですよね。はい、久出さんのその桜色の衣装も楽しんでいたようです。ありがとうございました。ニューヨークからは久出さんでした。さあ続いてはスポーツ紙をチェックしていきます。